まともな、ゼロワンのまともな、ねえ、まともじゃないから、こいつ、考え方が。盛り上がるの多いに結構なんですけど、他のお客さん入ってきたら、もうちょっと。わかりました、オッケー。チャミコありがとうね。ルルチャラタールチャラタ、人の口を聞いてました。ルルちゃんあれだ、だからこいつの言ってることは筋は取ってねえからね、みんなね、分かってね、勘違いしてるから、こいつ何みんな盛り上げてたら、こいつが閲覧湧いてるから調子こってる、こいてるだけだからね。チャミコ、ポスターまだそれはね、なんかね、仮想枠のことをバカにして、上目線で見てね、こういう人間ってさ、最低だから、マジで。今、ゼロワンのことをさ、援護してるやつなんて、結局、何の得になるの？じゃあ何得？誰得？じゃあ誰得なの？じゃあ今さ、コメントでゼロワンのこと応援してる人ってさ、誰得なの？こいつ絶対さ、こうやってそういう風になっちゃうから。チャミコいるね。何チャミコいるね。でじゃあチャミコって、じゃあ俺だっているよ、ルルちゃんとか言えるよ、そんな。何こいつバカじゃ、気持ち悪いんだよ。うえぇ、何なの、うえぇだから、こいつ俺の方が欲しいから。10分目じゃねえぞ。うるさいだけっていう、ね、俺の方が圧力がかかってきたから、こいつマジで。あ、ヒロミ10個ありがとうね。ねやお休み、もう1時半だもんね。何が1時だよ、お前時間気にするタイプじゃねえじゃねえか、バカ。ヒロミも生活あるもんねそこまで考えてんだったらよ、なんでエルマルとかブーちゃんのこと心配してくれないの。そういう配信を見てきながら、あの統計を取って、そんなこと今さらなんだよってリスナー思うよね。ねえバーカ、ねえおめえの言ってることは理解力もなんともねえんだよなあ。カツミって頭悪いよな。おめえも頭悪いしな。なあな、お前も頭悪いですよね。タバコちょうだい。お前にやるタバコなんじゃねえんだよ。カツミリスナーいいの、こんなんで。会話ができてないっていう。いつも優しくしてるからね。昨日のやつ、ありがとう。今度のやつ、ありがとう。ありがとうね。またありがとう。つうかさ、そのいいねとかよりあれが欲しいんだけどね。まあまあ延長チケットみたいな。あ、チャミコ10個ありがとうね。あのカメラやったぜー、おれ10個ありがとう、有料相手に。こんばんは。タバコちょうだいって。タバコ、ちょ待って、子供かてめえ。チャミコは底力あるからね。強いなぁ、3位か。何3位なの、俺何位なのこれ。10位だ、やったぜ。だって初日で10位ってね、素晴らしい。誰効果だよ。俺10位だから。おめでとうございます。仮想枠でそのまま頑張って。仲はいいんだけど、こいつなんかね、800人おって、知らんだからね。知らんだからね、こいつがね。お前が知らんでも何でもいいじゃん、心があれば。お前みたいにさ、800人1000人打ったって心が ないより普通でいいんだよな。おめえなんか嘘つけやんけ。お前嘘つけ女を騙してなあ、なあ、あ、女をもてあそんで、誰を騙したの、なあ、なあ、なあ、あの人とやって、お前女を利用してるよ。お前より俺マシなんだよ。誰を騙した。俺は女は利用してないよね、なあ。誰を騙したの、こいつ。誰を騙したの。あ、言っていいよここで。いいよ。ねえ、じゃあみんな言おう。じゃあみんな言おう。だってリスナーさんが言うことは答えだよね。誰に騙したの。じゃあ俺の口から言わんけど、じゃあリスナーに言わしてみるよ。じゃあ自分のリスナーに言わしてみる。お前だったら誰に騙したのって、それは答えだろ。リスナーさん騙された、俺に。じゃあなあ、じゃあそういうやつも出てくるかもしんねえじゃん。だったらじゃあリスナーの言ってることが、だからお前も俺の枠に来て、お前に騙されて、お前にムカつきついてる人が俺の枠に来た時にお前がピリッたわけだろ。さっきのそれが答えだろ、こらエルマルツーのやつな。そうだろ、な、違うんかお前な。疲れちゃった。それが答えなんちゃうの、お前。お前もうちょっとさ、ね、調子乗んなよ。1年ぐらいでお前ちょっと登ったぐらいでよ、こら、我、もうちょっと自分のさ、姿勢を見直せよ、こら、我が。あ、聞こえてんのか、こら。あ、チャミコ10個ありがとうね。有料アイテムが飛ぶ。カツミさんに比べて有料アイテムが飛ぶ。そりゃそうだよね、閲覧が俺と違う。閲覧関係ないでしょ。関係ね、質でしょ。3桁と、いいよ、だ、質だよ。お見通しはしていいんだよ。これ50人って多いよ。
サプリ君マンスリー1位だけど20人ぐらい。だからおめえのその300人の中でも50人俺の気持ちが分かってくる人間が集まってきてるだけの話でやって、それだからそれが質だって言ってんだろ。ほらうちのが質がいい。お前数の問題じゃないっつってんの。な数も質もいいんだけど。だからはい、じゃあそれ本当だな、アンチ来ねえんだな。じゃあな、おめえの枠はな、なおすすめ規制じゃなくてアンチ来ねえんだな。じゃあ50人の質のいいリスナーがいる。あ、そう、よかったね。勝手によろしくやっとけ、バカ。ハッピーで。よろしくハッピーで、こうやって、こうやって、あぐらかんで、こうやってやっとけ、これ。ルカちゃん、ありがとうね。おやすみ。いや、ルカちゃん、ね、こっち、騙されるんだよ、ねえ。ねえ、こいつ、もう、ルカちゃんのことは何でも考えてないからね。ルカ姉ちゃんね、ありがとう。可愛がってね。騙される、そのまま騙されるって言うのね。俺みたいにさ、ちゃんとまともに速攻でこうやって、ストレートに言う、配信じゃねえから。結論言うと、酒に飲まれたら終わり。うん。先に言われたら笑うってこいつね。俺に先に弱いくせにさ、俺より酒が弱いくせにさってよく言うね、こいつね。わだちらしい。ねえ、だったら飲んでみるよ。じゃあ飲み対決、じゃあ20分対決しようよ。じゃあ20分対決。おい、タイトル変えろよ。じゃあ20分対決。じゃあお前よ、声言ったよね、みんなね。見たよね。じゃあお前言ったよね。じゃあ先に生まれたら負けてたよね。じゃあ見といてよ、ずっとやっとくから。どっちがこいつと俺が今日どっちが一緒の飲み方やってて滑るかどうかだろう。これ何が先に生まれたら終わりだよ、バカハゲ。俺これおいザコ、おいザコ、ザコクズボケ勝つ。何言ってんだよこの野郎、バカやこいつ。あほらカズミって俺がねほっといたら潰れるんだよお前。潰れないから家に帰れるから、自分で勝手に。ナマコだし。ありがとう、徳明さん、ありがとう。ナイス。確認します。ありがとうね。ういいじゃん、いいよ。調子んな、バカ。いや女の子の匂い嗅ぎたいな。こっち、やらしが、何が女の子の匂い。女の生活が死んでねえよ、このタコが。おっぱい揉みたいな。おっぱいただ揉めよ。揉む相手はいないんだ。だったらお前、リスナーで、お前、ただ、例えば、優香がいるわ、今。400人くらいいるんだから、誰か引っかかるんだろ、おめえみたいなよ。優香がいる。ねえ、ほら、おめえみたいなよ。400人、800人、1000人くらいおる中では、バカがおるんだろ、引っかかるんだろ、釣られるんだろ、つって、おめえ、来ていいよ、つって、それを願ってんだ、おめえが気持ち悪いんだけど、ほら。ねえ、自分のね、おめえがよ、配信業だったら商品に手出すんじゃねえよ、バカ。商品は俺だけどね。商品だろ、だってお前配信業であって、お前そうやってリスナーに手出してるって、お前は商品に手出してるってことになるんだろ。商品は俺だけど、ね、アホかバカ。テレビありがとう。俺なんか配信者だからね、全然いいんだよ。うるさいな。うるさいんだったら誘うなよ俺。だから最初からこんな酒に飲まれると思わないの。いや、飲まれてないんだけど、俺のが飲まれてるよね。飲まれてないよね。酔っ払ってるよね。酔っ払ってないんだよ。これが俺のモチベーションだろう。配信の俺のリアクションだろう。ねえ、アホだ。疲れるんだ。うわー、シャミ子20個ありがとう。ごめん、いい人なんだろうけど、うるさいから先に寝ちゃう？ありがとうで、ありがとう、チャミコ。20個もありがとう、チャミコ。あのね、ポスターを送るのに、筒を買わなきゃいけないんですよ。筒をね、買わないと送れないから、ちゃんとね、綺麗な状態で送る。ちょっと待っといてね。ポスターね、ちゃんと送ろうとしてるんだよ。ポスターって、出せポスターだろ、どうせ。あ、またそんな、いらないディスりをした。どうせおめえのポスターなんか、いつものあの210号さん、ブロックしていいっすか。お酒飲むとね、これで喧嘩しておすすめ規制開けないんだよ。ねえ、母ちゃん、そういうことでしょ。だから、こっちに振らないと。今、向こうと喋ってる。自分の店の…そう、知らんだから、おすすめ、ずっと来て、あ、知らんだ。何ヶ月だから、おめえは何なの？おすすめ来て何ヶ月？知らんって俺に言うんだったら、おめえは何なの？おめえは俺そこまで、あんまりなる時もあるけど。だったら、ほっといて。じゃあ俺のことおすすめ来て何ヶ月？じゃあお前と絡みたくねえ。半年になってるでしょ。だから、いちいち当たってた配信に言わないで。だからどっちだろう、おめえはよ。俺を盛り上げたいとか言ったらいい。おめえはじゃあ俺のこと手を起こしたら、こうなったら止めれないよ、ね。止めていいよ。俺帰るって言ってるじゃん。止
まらない。何をお前さ理解してるの。俺と俺の目を見て。フロックありがとうに。こっちに入り込んでくんなよお前。こっちに。お前こっちに入り込んでくんなよバカ。ほらザコはお前。ひどいねザコとかね。お前がザコだバカ。215ブロック。何よ。しつこいこいつ。ありがとう。可愛げがない勝つ。お前がね笑ったりとかしたら笑う余裕もないの。かっちゃんもう喋らないで俺に語ってこないでイライラつくからお前と喋ったらイライラ。俺生理的にお前のこと受け付けれないんで。ひどいね。だってもう嫌だもん。あストレスでハゲてるのか。分化してるからハゲるんだよ。だから、ね、リスナーと共にさ、あのこうやってさ、リスナーのさ、そのコメントを助けにさ、励ましてもらって、お前はさ、そのまま生きてけ。うん。うえ。気持ち悪いんだって、お前みたいなさ、リスナーさんのコメントにさ、こうやってさ、自分の信念もないのにさ、お前はさ、お前はさ、信念もないのに、リスナーさんがさ、ジルワン製抜くとかいいですよって、それに酔っちゃって、お前が、酒じゃなくて、これじゃなくて、リスナーさんコメントにて、リスナー製抜くとか言っちゃってる、それに酔っちゃってる、お前がいる、お前が気持ち悪い言うとんねん、こっちは。バカリーだし。バカじゃない、こっちは。アホや。これだから、こっち。これだから。バハリンさん、これ気持ち悪い。本物でしょ。吐き気やそら、吐き気やそら、吐き気や、もう吐き気や、吐き気やそら。タロワさん、お時間5分前に過ごしてます。じゃあもう行こうか、じゃあ。行こうか。ありがとう。外配信しよう。こっちは一緒に別行動や、嫌だよ別行動。お前とやったろ、見えよ。ゆうか、5個ありがとうね。ゆうか、5個ありがとう。ありがとう。みんなありがとうね。とりあえず一回ちょっとあれだね。もうお会いそうしたんだもんね。もうお会計いただきましたよ。ありがとうございます。もう二度と俺はゼロワンとね、もうリアットなんかしない。合わない、やっぱこいつとは。俺はやっぱり信念持ってやってるから。自分も俺も信念持ってやってる。持ってねえじゃねえかよ、全然。おめえなんて、いらない、そういう配信者なんて。俺そういう配信者とリアットしたくないもん。なんか人の枠に入り込んでさ、人のリスナーに吸ったりとかよ。閲覧が伸びないってことは別にいいじゃん。閲覧が伸びないってことはいいよ。俺閲覧の閲覧なんてどうでもいいんだよ。俺は所詮心があればいいんだよ。信念があればいいし、そこで合う合わん人間だっておるじゃねえかよ。ゆうか早めやぞ。何百人いると思ってんだよ。はははは、早めやす。バカか、こいつ幼稚園じゃん、こいつ。こいつ幼稚園じゃん。あ、クズちゃん5個ありがとう。だからこいつ幼稚園じゃから。うん、じゃあそこでさ、ね、日本に何人いると思ってんだ。そこで気持ちが合う人間同士がしつけばいいんじゃないの。か、かつみです。なんで触るんだよ、頭を。痛い。お前触ったよ、なんで触るの。あ、痛い、ひどい。何ひどいじゃない、お前何さっきからやったの。何倍にして返すんですか。何倍にして返すん。お前さっきからずっとやってるやん。うえうえうえ、思ってたら覚えてるのか。バカ作りしてんの。お前配信止めろよ、待て。何おい、見とくよ。まあ、配信止めるくらいっかな、これ。うわ、喧嘩越しになってるけど。おめえがガタできるからなんか知らねえわ、こっちは。ほら5分前だから行くよ、かっちゃん。お前、おい春いらしい。おい春いたもんね。死んどんのか、こら。おめえちょっと配信止めるな、お前。うわ、これ終わったら喧嘩越しだよ。おめえ何回お前頭触ってんの。こっちでもプライドがあるんだよ、こら。ハートありがとう。こら、おい、こら、まあ、配信止めろよ、お前。これ終わったら。あ、いいよ、バハに。聞いてんの、酒癖悪いだけだから。聞いてんの、お前。いや、なんか聞いてんの。ちょっと店員さんもちょっと困る。ちょっと外出よ。外出てよ。お前さ、配信止めろ。分かった、止めるから。お前なんでどんだけ来る。俺のことを年上の人間こうやってんの。だから分かった、外出るから。君分かってんだろうな、これ貴様。ああ、大丈夫ね。じゃあきっちり話つけようじゃん、配信切るから。君がガタできるとか関係ねえんだことはね。分かったよ。
クソが。あ、ちじみちゃん大丈夫。てめえこら。よっぽどやらう。こういう人の扱い慣れてるから。そうなの？慣れてるの？慣れてるよ。あ、そう。あ、ゆうくん、ごちそうさまでした。慣れてるの？とんでもないです。お久しぶりです。はい。また。はい。この人もね、根はいい人だからね。一緒に配信止める。全然。配信止める一緒に。なあ。また、ありがとうございます。はい、どうでした？ゆうくん、花火ありがとうな。ありがとうございます。お気をつけて。はい、どうも。結構面白いんだけどな、かっちゃんも。うえ。いや、ちじみちゃん大丈夫だから。酒に飲まれたバカの相手なの。慣れてる。うえ。あ、もう寝ようかな。どうしようかな。寂しいな。